お疲れ様です。話とは何だ。まずは先日のお詫びというか、ナシマさんとお話をしたことです。うん、まず嘘をついてしまったこと、本当に申し訳ありませんでした。まあ、お前にも事情があったんだろう。また連絡も返せなくてすいません。お返ししたいものもあります。私が渡したもの。そうです。トランクに入れておけ。要件はそれだけか。はい。自分の意思でここに来たの。誰かに言われてきたの。自分の意思で来ました。なぜ素直に話さなんだ。すいません。詫びはいい。その話はもう名島さんとついてる。これは名島さんには話していないんですが、名島さんのところに行ったにはもう一つ理由があります。病気を治すためもそうなんですが、これは言い訳みたいになってしまうんですが、正直モズには迷惑をかけれなかったからです。最悪、まあ、アルカナに迷惑をかけることはあっても、モズにだけは迷惑をかけたくなかったからです。迷惑とは何。もし自分の体の不調が原因でボスや皆の目に何があって、体は遅いです。もし直接的ではなくともモズの皆を支援できるんであれば、そういう思いでナシマさんのところに協力しようと思いました。それが本音です。そうだが、お前がわしを裏切ったのに代わりはないわけだ。お前がどう生きるかはお前の人生、我々がどう生きるかも我々の人生だ。迷惑か迷惑でないか、決めるのは
お前ではない。お前は昔からその節があるな。主観だということだ。主観。こう思ってるんじゃないか。相手はこうなんじゃないか。おそらく一時期のノア・チェンバーについてもそういう風なところがあったんじゃない。詳しいことは知らん。だがお前の性格の性質の話だ。お前が不器用で時に人とすれ違うのはお前が相手の気持ちを正確に汲み取れていないからだ。なぜうちには迷惑をかけれず、ルカナには迷惑をかけれるんだ。私は逆だ。信頼を置ける人間には迷惑をかけても別に問題ない。信頼を置けない人間だからこそ迷惑をかけないように努めるべきだ。違うか。故にお前はそういうふうに踏み違えたんじゃないのか。私にはそう見える。そうかもしれません。お前が大事なものに対しての価値観、考え方、それはお前の育ちからも来るものはあるかもしれない。ではお前は私に今まで迷惑をかけたことがないか。たくさんあります。だがそれはそれでよしだったのか。それは何よりお前だからだ、柳田。お前は自分で道を、そういう道を選んだわけだ。今ある道を歩み続けるのが、それを少し理解し直さなくてはいけないんじゃないか。じゃなきゃどこに行っても同じだぞ。はい。故に迷惑をかけれるのが今アルカナなのであれば、アルカナの方を信用しているというふうにもうちの部下からしたらそう見えるかもしれんな。アカデミーについても知ってる。しばらく前線から離れてたお前がどこまでやれるのか知らん。ミッションだけが全てじゃないというのも事実だ。本当にそんなんでやれるのか。やれるだけのことはやろうと思ってます。それが我々に弓を引くことになったとしてもか。正直今現在ではまだその覚悟は足りないかもしれません。正直わからないっていうのが
現状です。でもこれだけは教えておいてやろう。アカデミーの中からもし傭兵を頼んだとして、うちがお前に依頼することは金輪際一生ありえない。お前と仕事をすることは一生ないということだ。はい。そしてお前に覚悟がなかったとしても、我々には覚悟があるということだ。はい。いつでもお前を殺せる。お前の大事なものも奪える。それがアルカナに対してアルカナを敵に回す行動になったとしてもだ。それはお前の動き次第だ。これをどう捉えるのかはお前の自由だ。脅しと捉えるもよし、忠告と捉えるもよし、それをどう報告するかもお前の自由だ。だがそれはお前が決断したこと。覚悟がないのに一歩踏み出した。その程度でどこまでやれるかな、柳田。そうですね。お前はその程度で、場合によってはうちに手をかけなくてはいけないところに属しているのか。いいえ。覚悟してます。まずは腕を直せ。じゃあ。はい。見抜かれたのか。